ようございます。こんにちは、もしくはこんばんは。今回は豆乳キムチうどんを紹介していきたいと思います。そういえばこの間久々にですね、朝出勤する時にですね、酔っ払ってる方に絡まれまして、明らかに酔っている足つきでですね、おじさんが僕の方に歩いてきてですね、お兄ちゃんこれから出勤かい、仕事頑張ってみたいな言ってきたんですよ。でも頑張ってって言われてるんでね、こっちもありがたいなと思いながら、頑張ります、仕事行ってきますってね、大きい声で返したんですよね。そしたらなんとおじさんがですね、うるさだるみたいな感じで言ってきまして、いやだる柄にしてきた人にだるって言われんのっていう、そんな気持ちを抱える朝の始まりでした。というわけで完成です。よかったら作ってみてください。